いや、あのね、もうあと15分で始まってしまいますよ、ラジオが。一つね、思いのほか皆さん、熱演が多かったんで、テキストをやる時間がほとんどなくなってしまいましたけど、あと15分です。あと15分後に始まるものをどう聞くかっていう話をします。で、まあ最大のね、テレビは、今皆さん、一通りね、頑張って、疲れたその問題が。眠気ですよね。最大のテレビは。はい。で、ちょっとテキスト見てほしいんですけど、気圧はいくつでとか、全部900何分。
を言ってくれて、移動する方向を言います。北北、東北東ですね、に30キロ。これ全部連続でいきます。ゆっくりですけど、一応連続で来るので。で、これ全部メモしてる。あと、前線はですね、これも座標をいくつか行きます。これを結んでね、こんな感じで。温暖前線が中心から、で、高気圧も、まあ、一緒ですね。どっちも分かりますで、まあ、だからこれが漁業気象っていうところの最後の10分ですね。クライマックスなのか分かりますね。こいつがないと話にならないんです。で、今日はなんかあいつがいます。いますよね。はい、大丈夫です。ただの低気圧と同じように各トルマン大きいんですけど、その先が1個あります。何でしょう、何でしょう。予報円です。12時間後ここを中心とした何キロの円内にこいつが来るかもよという話をしてくれる。これをメモでとしてここが移動なんだと分かりません。はい、これがメモっといてほしい項目です。あ、で、あともう一個教えてください。あの、全16ぐらい書いてあったんだよ、前回ね。あれも一緒です。こことここと先ほどですけど、連続で言ってきますので、これも頑張る。こんなところは最後10分。はい、でこうすれば大体こんな感じです。で、前半10分であえて言ってきますけど、絶対疲れるんで一回スイッチ切ってください、自分で。で、あの、アナウンサーのおじさんもふうってなりますから、あの、一回集中力絶対切れるんで、自分で切ってください。で、切れてください。で、ここからクライマックスですって話なんです。ほんで、もう一つですね、あの、今日書いてほしいのはこれなんですよ。書いてほしいのはこれなんですけど、最後の後半10分のところって、いらないことを言うんですよ、おじさんは。で、これだけ言ってくれれば、これ下取り聞いてくるんじゃないですか。本州、東方の、なんとかでは、とかって、なんか、曖昧なアバウトなことを言って、海の上なんですか。ほんで、何度って言ってくるんですけど、明らかに資格なんですね。で、この元のここに戻った場所では風が強いとか霧が出ているとか、これいらないです。で、これ日本語がややこしいんですけど、一番最後に何度では霧が出ていますので、最後に多いってなるんです。わかります。でもこれいらないです。で、こいつが出てきた次に大体こう大事なんだよ。この辺で怪しいなと思われてたら、まあ、わかるじゃん。あ、あれだ、これいらないやつ。で、その次のこれが何かなって安定なこと。はい、じゃあですね、とりあえずね、あの、とにかく頑張ってメモしようぜっていうところまでいいので、前回の書きかけの状態にまでいければいい。で、まあ、行った時にまたその後、前回みたいにね、今日どうな